ってない？飲んでます。清原が健康なんです。清原もう調剤じゃないですかね。やばいっすよ。中性だと思うよ。まあ、やばいな。今中性よりはもう調剤です。マジで。お茶で流す。お茶で流す。お湯がない。このお茶とアプリどんなスタイル買うの？そのお茶もそうでしょ。いいね。ないといやいやいや、過去に撮ったやつ撮っててあるんですか？過去に撮ったやつもあるんですか？いつ？いや、毎回撮ってるじゃないですか。俺が過去のやつもいっぱいあるけど入れてねえだけいっぱいの。今入れてらのあるよ。あれ、あなた方も旅館で撮ったのあれなんでどこのじゃ彼女のだかわかんないけどもああいうとね撮ってるだれ。カサンバさんが来る。ああ、平野さんが？すぐ私の人だよ。いや、平野撮ったんですかって、いやいや、あれ、写真。あ、写真が。写真。あ、これです。あれは、あれ、パソコンだから。あ、なるほど。ここにも送った。旅館の居酒屋に行ってさ、今度冬のバタルも行けばいたって、この布団まで行かねえんだすな。まあね。無料がさよ。バンタコさ止まねえばなねえ。無料がっつったってな、でもな、青森の方がいいかもしれないけどね。八戸とか。ねえ。そう。みんなでやっぱ八戸行ったりしてさ、楽しもうよ。ね。八戸。はい。いいかと思ってたの無料がなんか。いいとこはきゃりいいけども。やべ、何？大丈夫。メガネ忘れないよね。この前で。あ、メガネ忘れやすって。まあメガネ忘れたよ。してるしてる。いやでも何もない。そう探してましょう俺。ハマンツ文通の割れましたな何のこともなくね。よかった。まだ1週間か2週間すれば来なきゃなんねえかもしんねえ。まだ清美さんのお子さんも売りに来なきゃなんねえからそろそろな多分わかんねえけどって聞いてた。あなたの今あれ皮膚目補正がねえなねえので